やめてもらえませんか。汚れるんで。魔法の言葉じゃ気づけなかった、許せなかった。掃除するならこれを使えば完璧だ。青山くんは綺麗好きだね。どんなに実力があっても俺はあんな野郎絶対認めねえぞ。青山は極度の潔癖症なのよ。私が守らなきゃ青山くんを。変態です。てめえ舐めてんじゃねえぞ。私の青山くんへの思いは絶対にみんなには秘密です。青山が得たプレースタイル、それは潔癖という名の絶対領域。自分負けるのが大嫌いなんで。青山くんは潔癖男子でした。